はい、どうも、カツです。今日はですね、三河に釣りに来たんですけれども、冬の釣りってほとんどやらないので、さて今日何釣れますかね。サビリやってみて、ブラリもやったんだけど、全く釣れないんですよ。ただ寒いだけです。もう2時間以上釣りやってるんですよ。全く釣れないんですよ。そろそろ冷え切った体をラーメンでも
また次回の動画で会いましょう。またね。